うわ、これやらかしてるか。ゾルが剥がす。うわ、結構白来ちゃってるかな、これ。ゾル剥がせばなんとかなんのかな。いや、なんか白がちょっとはみ出してる気がする。ゾル剥がせば、ゾルの上に乗ってるだけ。てか、ゾルが全然剥がれないんですけど。どういうこと？これのアニメの話に戻るとさ、結構、まあ、予想はできてたけど、割とアヤネル劇場だったなと思って。いや、アヤネルもともとやってるキャラ多いし、そのキャラも主要キャラが多かったからさ、まあそうなるんだろうなって思ってたけどね。まあ原作の DMM のゲーム、俺あのゲームやったことないんだけどさ、ぶっちゃけ。やったことないんですよ、あのゲーム。やったことないんだけどさ、まあ結構原作の声とかをそのまま起用してたよね、確かね。確かそうだったよね。だから、まあ、割とアヤネル劇場だったというか、アヤネル大好きな俺得な感じだったけどね。あとまあまあ、第六駆逐隊はみんな、須崎先生だったから、須崎会だったね。ダメだ。うまいこと取れない。後回しだ。こっち、でっかいとこからか、先取っちゃおう。いけるか。取れてる、取れてるね。でも、多分、俺ね、ここ結構来てんな。来てんな、ここ。ここ結構上乗っちゃってるよね。うわ、ゾルつけた意味あらへん。マジか。ダメだ。ダメだ。カッター、やったら下の青まで剥がれちゃった。やべえ、これ。どうしよう。やらかした。やらかしてばっかだな、俺ほんと。やらかしてない部分の方が少ないかもしれない。いや、でもね、俺多分映画見に行くよ。やっぱカンコレ好きなんでね。いやー、これ、ダメだわ。みんな、ゾルは失敗だぜ。俺のゾルは失敗に終わっている。ほら見て。完全にさ、塗装上乗っちゃってんじゃん。で、このまま、ゾルよ。いや、ゾルダメだな。いや、ダメなのは俺だわ。ごめん、ゾルのせいにした。いやいや、ダメだな。ダメでした。みんな、いや、これ色直した方がいいよな。どうしよう。いや、直すべきでしょう。厳しい。これ結構深刻だ。いやー、ちょっと鼻鳴っちゃったわ、今。いやー、これ、やばいな。ゾル、ダメだな。ゾル、大失敗です。どうしよう、これ直した方がいいよな。これは結構無視できないレベルですよ、もう。だってこうだぜ。こうだよ。こりゃね、なかなかね、俺ダメだと思うんだよ。
もうダメだダメだ。もう足払い食らってる感じだもん。ここ見て、ここもうゾル剥がそうとしたらもう完全にね、ここの部分がさ、完全に足払い食らった形になってるよね。ほら、もう取れちゃったもん。ほら、取れちゃったもん。取れちゃったよ。ダメだこれ。これ塗り直さないと、これはさすがにスルーできない、看過できないレベルですよ。これ塗り直すってなったら、もう取れちゃった。塗り直すってなったらあれかも。もしかして今回で終わらないパターンってことになっちゃう？やだよ、もうそれはさすがに。いや、なんか終わるってなると、なんかあれだなみたいな。でも長引くのはやだよ。うわいや、でも塗り直すってなったら乾かす時間とか、その間ここ乗せれないもんね。どうなん？そしてここ取れねえな。やばい。見える。取れちったよ、もう、これ。これもうダメだ。収集つかない。これはね、厳しいよ。取れちゃったもんだって。ほら、もう取れちゃったもん。そっか、ここもともと塗料じゃない、接着剤つけてなかったんだ。それでか。これは、もう一回付け直せばまあいいでしょうけど。でもこの辺とか完全にさ、感化できないでしょう。感化できないばっか言っちゃってるけど。これはね、塗り直した方がいいレベルじゃないの？マジか。今回で終わんなくなっちゃうよ、そしたら。いや、それは嫌だ。俺が嫌だ。見てる人も嫌だろうけども、俺も嫌なんだよ。いや、どうしようね、これ。ちょっと塗り直した方がいいかな。てか、ここのゾル取れてね。いや、これ、ダメでしょ。これダメでしょ、絶対。これはさすがにね、厳しいと思うよ。そもそもマスキングソルって塗料こんなガッチガチに乾いてから剥がすもんじゃねえのかな。ある程度生乾きぐらいのところでうやって剥がすもんなのかな。教えて偉い人。これさすがにダメじゃないかと。さすがにダメじゃないかと。もうマスキング嫌だよ。マスキングはもうトラウマになったから、もうこれで。でもこのまま終わらすのもね、後味悪いな。さすがの長谷川も、でもこれはさすがに汚ねえと思う。いいや、もう行っちゃえ。もう知らん。もう行っちゃえばいいと思います。
よし。よし、もうどんどんつけていくよ。もっと誰も俺を止められねえぜ。あ、ちょっとこれ接着剤つけすぎた。よし、なったよ。これね。よし、じゃあどこだ。もうどんどん行くよ、どんどん行くよ、どんどん行くよ。53番、これだね。よいしょ。よし。よっしゃ。このバリ取りがね、くせ者なんで、もう色塗っちゃってっからさ、この断面のところとか塗り直さないといかんっていうトラップ。よし、塗れたね。おーし、これを乗せていくんだけれども、これなんかちょっと出っ張ってる方が前だね。いいと思います。よし、じゃあどんどんいくよ。これが今度こっちだね。41番、先に乗せちゃうか。先に乗せちゃおう。39番だからこれだね。これ、先にこれを乗せちゃえばいいと思うよ。よーし。なんか最近よく芸人でさ、この間エンタ見たみたいな話してたけど、それエンタにも出てたし、なんか R1 にも出てたんだけど、ピン芸人でさ、長井っていうのいるじゃない。なんとかより普通に何々が好きっていう、ああいうのいるじゃない。正直ね、俺ああいうのね、ちょっと苦手だな。ちょっと苦手。なんだこれ。いやー、ついたか。ついた。ついたってことにしておこう。ついてよ。ついてねえよ。これはさすがについてない。よし、ついたね。よし。
いやー結構ああいうね、さっきのお笑いの話なんだけどさ、なんか大きい声とか出してさ、勢いで乗り切ろうとしてる感じ、ダメなんだよな。俺好きな芸人ね、お笑いで言うと、あのラーメンズとかバナナマンとか好きなんだよ俺。だから結構真逆なんだよな、趣味として。まあいろんな多種多様な笑いがあっていいと思うから別にいいんだけど、なんかああいうのが出てくると、あ、俺今エンタ見てんなって感じがする。ああいうので苦笑いするのもまた一つエンタの楽しみ方っていうか、あ